やる気が出なくても大丈夫です。皆さんこんにちは。ジャパニーズほのぼのポッドキャストのほのかです。お元気ですか？私はとっても元気です。このチャンネルでは自然な日本語で日本の文化や日常、仕事のことや日頃のお悩みなどなどいろいろなことをお話ししています。今日はやる気についてお話ししようと思います。やる気。やる気って何？そしてやる気が出るとき、出ないとき。最後にやる気を出すための3つの方法についてお話ししようと思います。まず最初にやる気とは何かについてお話しします。やる気って聞いたことありますか？やる気は何かをしようと思う気持ちのことです。例えば勉強がしたい。仕事がしたい。あとは運動がしたい。そんな時はやる気があるって言います。反対に今日は何にもしたくないな、ベッドでずっと寝ていたいなっていう時はやる気がないって言います。やる気がない。あとは音楽を聴いたらなんだかやれそうな気がしてきた。あとは友達とお話ししてたらモチベーションが上がってきた。そんな時はやる気が出るって言います。反対に勉強したいけどなんかちょっと面倒とか、やらなきゃいけないけど運動しなきゃいけないけどな、でもやりたくないな。そんな時はやる気が出ないって言います。ところで皆さんはやる気が出ない時ってありますか？どんな時にやる気が出ませんか？私は雨の日です。雨が降ってる日。雨が降ってる日はやる気が出ないです。なんだか雨の日だと気分がどんよりして暗くなってしまってやる気がなかなか出ません。私の家の猫ちゃんたちも雨の日は動かずにずっと寝ています。それから仕事とか勉強で疲れているとき、仕事の後とか学校の後で疲れているときはやる気は出ませんよね。疲れているから。あとはなんとなく理由はないけれどやる気が出ない、やる気がないなっていう時もありますよね。ここでちょっとだけ難しいお話をします。難しいかもしれないお話をしようと思います。でも大切なポイントなので聞いてみてください。私が最近読んだ本にやる気の出し方が書いてありました。やる気が出る仕組みが書いてありました。その本にはこう書いてありました。やる気はやるから出る。やる気はやるから感じるものだ。そんな風に私が読んだ本に書いてありました。どういうことかというと、やる気があるからやるんじゃなくて、やる気があるから勉強する。やる気があるから運動する。ではないんですよね。やるから、とりあえず運動するから、やる気が出てくる。勉強するから、やる気が出てくる。だそうです。それは脳の仕組みがあるらしいんですよ。脳の側座核っていう難しいですね。側座核っていうところが脳にあるんですけど、これがその側座核、脳の側座核が動くと興奮するとやる気が出たって私たちは感じるらしいです。だからとりあえず行動をする、やることで側座核が興奮して、で、やる気が出たって思うそうなんですよ。やる気があるからやるんじゃなくて、やったからやる気が出るんですね。行動する、脳が反応する、脳が興奮する、で、その結果やる気を感じる。この流れがあるんですね。でも、だからって、その行動ができないんだよ。その行動ができないんだよ。だからやる気が出ないんだよって思いますよね。とにかくやってみる。とりあえずやってみるって意外と違うな。結構かなり難しいことだと思います。そこで今日はやる気を出すための3つの方法を紹介したいと思います。まず1つ目の方法がセッティングをしておくことです。勉強を例にすると、
勉強の時、机に行って座って教科書を出してペンを出してノートを広げてってこうやって準備するのって結構面倒じゃないですか？だから例えばなんですけど、前の日の夜寝る前に机の上にノートを置いて教科書を置いてペンを置いて、あとは消しゴムを置いて、そんな風にセットしておくんですよ。それで次の日起きたら、机の前に行く。別に、ノートとか、教科書とか出さなくてももうセッティングされてるから、ただ座って、持つだけでいい。ペンを持つだけでいいんですよ。そうすれば、すぐに始められますよね、勉強が。それで、脳の側座角、脳のスイッチが入るんですよ。それでやる気が出やすくなると思います。だから寝る前でもいいですし、何かをする前にもうやる準備をしておく。勉強する準備、ノートを用意する、教科書を用意する、ペンを用意する。そうやって準備しておくといいんじゃないかなと思います。次に2つ目は、一度にたくさんのことをやろうとしないことです。私は片付けが苦手なんですよ。片付け。部屋を全部きれいにしようって思うと、すっごくめんどくさくなって時間もかかるし、やりたくないなって思うんですよね。そんな時は、今日はクローゼットの中だけ、クローゼットだけ。今日は本棚だけ片付ける。そんな感じで部屋全部をきれいにするんじゃなくて、ある場所、一箇所だけ、本棚だけ、洋服だけ、クローゼットだけ、そんな風に分けてやると、ちょっとだけならいいかな、やってみようかなっていう気持ちになるんですよね。そんな風にやることを小さくする。一度にたくさんやらないで、ちょっとだけやってみる。そうすると私はやれます。勉強も同じだと思っています。今日はこの教科書全部読むぞだと、なんか気が遠くなる。終わるかな終わんないかな絶対今日終わんないわって思って、やる気がなくなる。やる気も出ないと思います。だからそんな時は、今日は5ページだけ読んでみようかな。今日は2ページだけ読んでみようかな。そんな風に決めます。あとは、今日はリスニングを5分だけ聞いてみようかな。とか、今日は単語を5個だけ覚えてみようかな。とか、そんな風に全部やるんじゃなくて、少しだけやるっていう風にします。最後の3つ目の方法は、とりあえずっていう言葉を使うです。とりあえずっていう言葉は、ひとまず、一旦は、まずはという意味です。例えば、走らないといけないけど、運動しなきゃいけないけど、なんか面倒な時。そんな時に、とりあえず運動する服、運動服を着てみる。あとは、勉強しなきゃいけないけど、面倒だなっていう時は、とりあえず椅子に座ってみる。とりあえず図書館に行ってみる。あとは外に出るのがめんどくさい。外に出かけるのめんどくさいなって思ったら、とりあえず顔を洗ってみる。とりあえず着替えてみる。私は外国語を勉強するとき、とりあえず外国語のラジオをつけています。つける。オンにしています。ちゃんと聞くかは別として、とりあえずラジオをオンにして音を流してます。そうするとなんか少しずつやる気が出てきます。もうちょっとちゃんと聞いてみようかなとか、そんな気持ちになってきます。では今日の話をまとめます。やる気について今日はお話ししました。やる気はやる気が出るとか、やる気が出ないとか、やる気があるとか、やる気がないとか、そんな風に使いますね。そしてやる気を出すための方法を3つを紹介しました。1つは
セッティング、準備をしておくことです。2つ目が一度にたくさんやろうとしないことです。少ない量をやることです。ちょっとだけやる。で、最後はとりあえずやってみることです。とりあえずがキーワードです。運動のやる気が出ないならとりあえず服を着替える。靴を履く。勉強のやる気が出ないならとりあえず椅子に座る。図書館に行く。日本語の勉強ならとりあえず日本語の体験レッスンを予約するもいいですよ。それから誰かと一緒に勉強するのもいいと思います。おすすめです。日付を決めて誰かと一緒に勉強する。約束して勉強する。これは約束があるので守らなきゃって思ってやるようになりますよね。皆さんはやる気を出すためにどんなことをしていますか？おすすめの方法があったら私にも教えてください。そして私は皆さんの日本語の勉強をいつも応援しています。もちろん日本語だけじゃなくて、日本語の勉強だけじゃなくて、他のことも本当に応援しています。やる気が出なくても大丈夫です。とりあえずできることからやってみましょう。小さなことでも大丈夫です。小さいことでもいいんです。まずは5秒でも3秒でもいいからやってみましょう。では今日のお話はここまでです。今日のお話が少しでもためになったな、よかったなって思っていただけたら、ぜひいいねとチャンネル登録、そしてハイプをお願いいたします。では今日も最後まで聞いていただき本当にありがとうございました。次の動画でもお会いできることを楽しみにしております。ではバイバーイ、またねー。